リーグと今のプレミアリーグ30年前ってあんま変わらなかったです。クラブの収入とかリーグの収入とか、アジアで圧倒的なものをどう作るかを考えるのがいいのかなと思います。もしくは全国47都道府県にプロサッカーにチームができそうな勢いがあると僕は思ってるんですね。プロサッカークラブを経営できる人が100人から100個あってもいいと思ってます。企業のトップと企業社員のガチンコトークバトル、社長質問があります。今回は J リーグの野望にズバッと切り込む。40歳での建設業の方です。チェアマンになる前に J リーグに対して持っていた不満ってのありましたか？またその不満はチェアマンになってから解消されましたか？いかがですか？難しい質問だな。不満っていうか、こうしたらいいのにとか、こう考えないのかなみたいなのは当然あります。はい、ただ、クラブは